皆さんこんにちは、しずかチャンネルです。今日はキャンプに来ました。なんと以上にやってきました。考えてみるともしかして1年ぶりくらいで、今ちょっとこっちに向かう途中、すごいなんかいろいろ施設ができてたりとか、なんかいろいろ進化してたので、ちょっとその辺も後で見に行ってみたいなと思います。では早速設営していきたいと思います。お昼はカップラです。去年もカップラって言ったらですね、たくさんのですねツッコミがありまして、カップラとは言いませんと、カップ麺ですとかいろいろ言われて、どうやらカップラっていうのは秋田とか岩手とかの人だけみたいです。秋田ではみんなカップラと言います。これはね、チリトマトとトムヤンくんがなんか混ざったやつ、美味しそう。はい、設営が完了しました。今回はこんな感じです。デイサでまたちょっとミニマムな感じを目指してみました。はい、そして久しぶりにイエティのこのクーラーを持ってきました。クーラーね、いつもあのグルキャン仲間の直樹ちゃんが持ってきてくれるので全然使ってなかったんですけど、久々に出しました。そしてこっちが焚き火のスペースです。前回ちょっとこれ M だからね、この鍋敷をね置いておきたいと思います、インテリアに。今回なんか貸し切りスペースっていうのがあって、なんか今設営されてるんですけど、なんかイベントがあるのかな、多分撮影とかではない気が、こういうスペースがあります。すごいこの水のところがすごくなんか新鮮な感じなんです。すごいね、綺麗なね、木外を出てきそうです。これから温泉に行ってきます。歌います。君を分かりたくて、
生徒帳を洗いに行ってきます。綺麗だよ富士山、空が綺麗。まだ雪が降ってないからね。でも雲がちょっとかかって、雪が降らないだけまだそんなに寒くないってことだね。はい、こんな感じです。野菜とかちょっとメイン、これから焼き鳥をね、置いてきます。でさ、すごいのこれね、まあ、ちょっと夜になってきてこんな感じなんだけど、先日のキャンプで直樹ちゃんがくれたこのライト、やっぱり明るい、すっごい明るい。これ一つだけでこっちがこんなに明るい、すごいです。こんなこと言ってかわいい。月出てきた、月出てきたし、富士山くっきり見えてる。今日すごい。今何時だろうな、多分6時半とかかな。寒くなってきたよ急に。日中はね、 T シャツでよかったけど夜寒いよ。あ、見えるね、富士山すごい。今日はほんとすごいくっきり、ほんとよかった。久々に来れてすごい来たかったのね。なんかやっぱ富士山がなんかね、キャンプの原点ですね。運気上がる原点というかだったので、すごいね、来たかったの。星も出てきてる、星もちょっと映ってる、すごいね、このカメラ。これね、ZV-1 っていうね、ソニーのデジカメです。火ってさ、揺らぎの法則っていうのがあってさ、このさ、ゆらゆらしてるのがこう、一定じゃないリズムでゆらゆらしてるのがすごい癒し効果なんだって。キャンプ来るとさ、家にいるよりめっちゃ寝れんのよね。そういうのもあるのかな、まあ、疲れてるっていうのもあると思うけど。あー、すごい綺麗。すっごい綺麗富士山。御殿場高原ビール、焼き鳥焼いてるよ。今ね、裏返したいい感じになってますよ。今日はさ、目の痙攣がひどいからもうさ、携帯オフにしようかなと思って、これからちょっとツイートしようかな。今日はもうスマホの電源を切ります。はい、玉ねぎのホイル焼きができました。ここの炭にただボンって入れてただけで、まあまあ何分だろう、20分ぐらい放置してこういう感じになりました。見て、ちょっとね、一緒に焦げちゃったのはね、玉ねぎ傷なんですけど、ちょっとね、ほら美味しそうでしょ。玉ねぎってさ、甘くて美味しいんだよね。ちょっと熱そうだけ食べてみるわ。甘っ。やってみて。お豆腐ができました。あ、あんないっぱいだったのに、やっぱ野菜が
短くなって、結構あれだね、浅くなってる。こっちはちょっと野菜多めバージョンです。今ね、これ洗い物しこついてる作業。雲見た？富士山と雲。なんかすごいよ。なんかお正月って感じの感じでしょ。散歩します。この遠くからの散歩です。ノルディスクの新しくできたさ施設にね、行ってみようと思います。自然をいっぱいね、感じて帰りたいなと思う。目がさ、本当にやばかったの。やばい、見えるか。はい、ノルディスクの施設に来たんだけど、まだね、オープンしてないのかな。入れないですね。なんなんだろうね、この建物。何になるんだろう。なんかすごい青くて珍しい花と思って今びっくりしたんだけど、なんか塗られたんだね、色を。びっくりした。久々にこっちまで来た。これなんかね、ちっちゃい池みたいなのでさ、逆さ、富士逆さ富士みたいなの見えるんだよ、映ると。ここになんか多分2人寝れるって感じ。いくらなんだろう。だからキャンプさ、あんまりさしたことない人もさ、こういうとこだったらまだテントなしで行けんじゃね。はーい、キャンプ終了です。今日は曇ってます。富士山隠れました。すごいよ、曇っちゃってる。今日は多分空いてるみたいだね。ご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録、高評価ボタンよろしくお願いします。